今回は 4D スキンの入れ方と、ウーパールーパーのスキンの配布を説明します。4D スキンはこのようなことができます。このスキンの配布は後半にあるのでぜひ最後までご覧ください。概要欄からイオビットアンロッカーのページに飛びます。ダウンロードを押します。アンロッカーセットアップ。エグゼを開きます。このような画面が開けたら OK です。次へを押します。待ちます。完了を押します。このような画面が開けたら追加を押します。動画の通りにしてください。します。